ここからはですね、素敵なゲストをお迎えします。 J リーグ野々村芳和チェアマンです。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ようこそ。いやいやいや、すみません、お越しいただきまして。とんでもないです、もう何でもやりますんで。そうなんですか。何でもお答えします。はい、何でもやりますよ。あの、広島にこうして来られるのはいつぶりぐらいなんですか。去年の5月ぐらいにサンフレッチェの試合には来ているので、はい、それ以来かなとは思います。まあ、あの、去年あの全クラブをなるべく早く回ろうと思っていた中の、はい、一つのゲーム、5月に来てます。5月にいらっしゃる以来なんですね。さあ、そんな中ですね、はい、早速ですが野々村チェアマンの経歴、経歴はもういいでしょ、ご紹介します。どうぞ。静岡県清水市のご出身で、はい、まあ、大学卒業後はジェフユナイテッド市原ですとか、はい、コンスタドーレ札幌で選手としてプレーしまして、はい、まあ、現役引退後はサッカーの解説などもされたり、10年ぐらいそれメディア業をしてましたね。それからこうやっていろんな立場も経験されて、去年の3月に第6代の J リーグチェアマンに就任ということで、はい、ですから、まあ、去年の3月に就任されてもうすぐ1年を迎えます。まだそうですね、1年経ってないです。改めてどうですか、ここまでのその感想といいますか。感想ですか。あの、一番あのクラブとの時との違いは、はい、週末試合がないじゃないですか。うんうんうん、やっぱテンションは上げていくんですよね。で、勝ったらやっただし、負けたらショック。サポーターの皆さんとかと一緒の感覚が、今はもう何もない。どうやってテンションを上げていこうかっていうのがなかなか難しかったですけど、慣れましたね。いや、すごい。でも選手からね、チェアマンになると野々村さん初めていらっしゃるんですよね。そうだと思いますけど、もうほら J リーグも30年経つので、ちっちゃいというか20歳そこそこの子がもうね、僕50ぐらいになってるので、そういうタイミングなんだと思います。ね、30年経つということでいろんなお話もまだまだ、ね、聞いていくんですけれども、地方クラブが盛り上がるということは、はい、どうでしょう、やっぱり J リーグ全体にとってもこれは大きなこと。あ、これはもう絶対に大きなことだと思います。はい、あのクラブリーグの全体をどうこう盛り上げていくかとか、日本全体のサッカーをどうレベル上げていくかっていうのは、今60クラブになったんですけど、それぞれの地域のクラブがその地域で少しずつ大きくなって、少しずつ影響力を出していけるってことがすごく大事なんですよ。だから60ポイントで影響力をもし高めていければ、はい、日本全体のサッカー熱とかサッカーのレベルは上がるはずなので、地域のクラブができるんだっていうことを見せてくれたのはすごく大きかったと思います。ね、嬉しい。あの、野々村ちゃん、はいはい、どうぞ。2024年にサンフレッチェも新スタジアムがいよいよ完成するんですけど、今全国的にもいろんなスタジアムが完成してますが、これは J リーグとしてはどういうふうに見てらっしゃいますか。お客さんも見やすいとか、はい、サッカーの、まあ、選手の熱量が伝わりやすいスタジアムっていうのもすごく、サッカーにとっても大切だと思います。スタジアムちょっと行ってみたいなって言って行った人が、実はそのサンフレッチェと一緒にサッカーを作る側になっていく仲間にどうこう持っていけるかみたいなところが、クラブとして J リーグとしては大事なところですね。そうですね、そのあたりですね。さあ、ですからこう広島としてはね、いろいろ楽しみも増えるんですけれども、どうでしょうチェアマン、はい、こう J リーグの課題であったり目指すべきものっていうのは改めてどういうことになってくるんですか。課題はいっぱいありますよ。でももう少しこうサッカーから離れた人に情報をしっかり届けたいなっていうのはありますね。なのでやっぱ、まあ、皆さんみたいなこうメディアの方たちに伝えやすい情報を、あの ネタも含めたもの、それをこうどれだけクラブがメディアの皆さんにお届けできるか、はい、まあ、それを皆さんお願いしますよ、伝えてくださいよ。でもゴアップはあのサンフレッチェ選手、はい、たくさん出てくださるんですけど、聞いてます。やっぱその人となりを聞くと本当にファンになってしまって、次の試合を、ね、見るのが楽しみっていうのはすごくありますよね。そうそう、人から入ってクラブがどんなことをしているかとか、クラブがあることで幸せだなって感じている周りの人いっぱいいると思うんで、そういう仲間に入っていただけたらと思います。いや、そうですね。まあ、その中でこう今年の5月15日でね、 J リーグは開幕から30周年を迎えるんですけれども、はい、まあ、これまで30年もちろんいろんなことがありました。さあ、ここからまた、ね、30年ももっとそれ以上もですけども、例えばこう海外の強豪クラブを招いて試合を行う J リーグワールドチャレンジというものですとか、はい、全国的にキックオフというサッカー番組の放送を開始するということも発表されました。そうですね、
いろんなチャレンジは当然していかなきゃいけないし、はい、外からたくさん学ぶことも大事ですし、うん、さっき言ったようにその60の拠点で地道にサッカー頑張ってる子たちを応援するような番組をやったり、サッカーが根付くような普及に投資をしていくっていうことは、しっかりやりたいなと思って、お願いしますね番組も。見るだけね、息子さんがサッカーやってるから、ね、そうなんです。やっぱりこう小さい頃からサッカーをすることをしてるんですけれども、うん、この間ワールドカップもまたこれも大きな、ね、こう夢を持つきっかけになったなと思いますね、うんうん、はい、本当にこうね、日本のサッカー、これからの J リーグがますます楽しみになるような今日のお話を伺わせていただきました。よろしくお願いします。どうもありがとうございました。ありがとうございました。